はい、シュプリンプラスです。じゃあ今日は人気アイテムランキングやっていきたいと思います。今週はミッソーニとのコラボ、シュプリーム21年 FW シーズンのウィーク13ですね。ミッソーニのコラボとそれからレギュラーアイテム合わせて全部で18アイテムが発売になると。その18アイテムを現在シュプリームプラスのウェブサイトの方で行われております人気投票の現時点での投票結果をもとに、人気のアイテム、それから人気のカラーなんかも解説しながら、やっていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、こちらはシュプリームプラスの YouTube チャンネルです。まだチャンネル登録がお済みでない方はぜひこの機会によろしくお願いいたします。ということで人気アイテムランキングやっていきたいと思います。今週は全部で18アイテム発売になると。ミスオニのアイテム5アイテムとレギュラーアイテム合わせて18アイテム、まずは第18位から見ていきたいと思います。マイクロダウンパンツ、ダウンパンツ18位、価格も出ております。価格31,900円、ダウンパンツ。下位の方はサクサク見ていっちゃいたいと思います。17位、ミッソーニジップ LS ポロ。今週はミッソーニイタリアン高級ブランドミッソーニとのコラボ、ジップのポロシャツ、ジャカートの、折りでシュプリームミッソーニっていうのが、ボーダー柄のように入ってるという、ポロシャツですね。価格35,200円、さすが高級ブランド。この価格帯も影響してこの順位なんでしょうかね。16位、ラップロゴビニー、価格は5,500円、カフの折り返しのないシングルタイプのビニーキャップ。最近このタイプのビニー少し人気出てきてますね。15位、ミッソーニのクラッシュハット、価格15,400円。やっぱりカラーはやっぱ無難にブラック、それからこのレッドも可愛いですね。ちょっとマルチカラーっぽくレッドとネイビーとか、可愛いクラッシュハット。14位、スノーマンビーニー、価格5,500円、これはまあスノーマンのビーニーキャップなんですけれども、まあブラウン、これは可愛いですけどね。あとこういうアイスブルーっぽい感じのカラーも発売になると。13位、ウールキャンプキャップ、はい、ウールキャンプキャップ、価格9,350円、イタリアのロロビアーナのウールを使っているというキャンプキャップ、オリーブとかパープルとかも発売になると。人気カラーですね、キャンプカラー、キャンプキャップの。12位、アバブオールフットボールジャージ、価格15,400円、フットボールジャージ、メッシュのフットボールジャージ、着が出ております。アバブオール2っていう背番号が大きく入ってますね。カラーはこの3色で発売になると。11位、ゴアテックスコードルイ6パネル、ゴアテックスのクラシックロゴの6パネル、価格8,800円。でこれは前にキャンプキャップ出たんですけど、全く同じもので、ここのクラシックロゴがボックスロゴ のいつものキャンプキャップになってるっていう、まあ6パネルじゃないですけど、キャンプキャップ出たんですけども、あ、これか、これですね。キャンプキャップ出ましたけれども、その時はこのオレンジすごい人気になりましたね。オレンジが一番人気だった。今回もおそらくオレンジは注目カラーになってくるんじゃないかなと思います。ゴアテックスの、クラシックロゴの6パネル。いよいよトップ10第10位はミッソーニのフーデッドスウェットシャツ、価格3,800円。これはまあいつものシュプリームの価格帯とほぼほぼ同じような感じの値段ですね。カラーはこの3色なんですけど、ブラウンが可愛いですね。このいい色ですね、ブラウン。それからホワイトはロゴがマルチカラーになっていると、カラフルなロゴになっているというアイテム、第10位。第9位、サンダメージハーモニーコリン、本ですね、写真集、今週発売になると。価格3,300円。まあそんなに高くないね。あまり厚みがないのかな、これは。もっと、シュプリームブックとか出ると、もっと高いのも出ますよね。8,000円ぐらいのも出たことあると思うんですけど、今回安いですね。8位、スモールボックスフェイスマスク、ジップアップフーデッドスウェットシャツ。
スモールボックスのジップの定番のフーディーなんですけど、フェイスマスクがついてると。29,700円、フェイスマスクがついてる、これパタッと向こう側に、こうベルクロになってるんで、向こう側にあの倒してしまう、収納することもできると、まあ、外すことはできないですけど、というフェイスマスク付きのフーディー、公式着がイエロー着てますね。可愛いですね、黄色。そこからオリーブとかその辺のカラーも出ると、この、結構鮮やかなブルー、この辺のカラーも発売になると。7位、ジップオフユーティリティパンツ。最近あのこのジップで日差しが取れるやつよく出すようになってきましたね。価格25,300円。やっぱりこのデニムのやつカラーと、あとカーキ、この2色がやっぱ注目なんじゃないかなと思います。あとオリーブがあれば、オリーブが多分一番人気になると思うんですけど、オリーブも人気になると思うんですけど、まあカーキとデニムの、デニムブルーですね、この2色注目カラー、人気ですね。ユーティリティパンツ、カーゴパンツみたいなもんですけど、あのポケットが前に、マチ付きのポケットが前についてる、あと下にも膝のところにもついてる、膝下かというユーティリティポケット付きのパンツ。第6位、ミッソーニのセーター。価格46,200円。まあこれはまあミッソーニプライスですね。あのちょっとシュプリームよりかは全然高いですね。シュプリームセーター出しても2万ぐらいなんですけど、いつも46,200円。カラーはこの3色で発売になるんですけれども、やっぱ一番人気はこのあれなんだろうね、このマルチカラーの鮮やかなタイプなんでしょうね。レッドなのかな、これは。それから日本ではこのブラックも人気になりそうだなって感じがしますけど、まあ使い勝手が良さそうなブラックですけど、やっぱあのミッソーニっていう感じなのはこの鮮やかなカラーのニットですね。それからブルーも発売になりますね。ブルーも結構可愛い感じ。第5位、ミッソーニのニットジャケット、リバーシブルジャケットですね。価格77,000円。もうこれ完全にミッソーニ価格ですね。ニットの、ブルゾン、バックにミッソーニシュプリームっていう刺繍で入ってる。でリバースサイドはこのナイロンのブルゾンに変わると、逆側にするとという、リバーシブルのジャケットは77,000円。まあカラーはやっぱりこの、一番の赤マルチカラー、これが人気になるんだろうとは思うんですけれども、あとブラックもいいですよね。結構ねブラックも人気になりそうですね。ブラック、それからイエロー、この3色で発売になると。ジャケット、これが第5位。第4位、マイクロダウンフーデッハーフジップフーデッドプローバー。マイクロダウン来ましたね。ダウンジャケットやっぱり人気ありますね、シュプリームの、35,200円。今回このレオパード柄も発売になると、プローバーかぶりのタイプのダウンジャケット、まあ、レオパード柄注目ですけど、レオパード柄が人気になるかどうかちょっと微妙なところですね。それよりもやっぱ無難にブラックとかの方が人気になりそうだな。あとブルー、まあこの辺のカラーなのかな。レオパードはまあ好き嫌い結構分かれるところなんで、まあレオパード柄注目のカラーですけれども、すごく人気、一番人気になるかどうかはちょっと不透明ですね。第3位、いよいよベスト3。第3位は今週の第3位、ナイトアイズの S ロゴキーチェーン、アクセサリー来ましたね。S ビナですね。価格3,300円。両側フックになっているという S ビナ。カラーはこの4色かな ?4 色だね。シルバーも出るんだよね。まあカラーはどうなんだろうな。まあシルバーとかなのかな。シルバー、レッド、パブル、ブラック。僕はなんかこうあんまりシュプリーム感があんまり見ないような感じがしますね。 S ロゴの S の文字がなんかちょっとどうなんだろう、ちょっとこれ難しいところですね。
シルバーかな。シルバー。パープルも結構いいですけどね。第2位。スノーマンフーデッドスウェットシャツ。はい、スノーマンのフーディ。人気になりましたね、やっぱりね。28,600円。スノーマン、絵本、スノーマンをデザイン創作しているという、フーディ。バックにこのスノーマン、チリチルって書いてある、このテキストも非常にいいですね。カラーはこの5色で発売になりますけれども、やっぱ注目カラーはこのダークロイヤルでしょうね。この色が一番なんかこうスノーマンが一番映える感じがする色合いですね。まあそれからあのオリーブなんかも発売になりますし、ライトピンクとかも出ると。まああと定番のブラックとヘザークレー、可愛いですね。これは人気になってきました。注目のアイテム、スノーマン第2位。そして今週の第1位はこちら、フーデッド MA1。 MA1 人気になりました、第1位、フーデッド MA1 価格 42,900円。このフード付きの MA1 ボディは、フライトジャケットの名門アルファということで、フード付き の MA1 自体がかなり珍しいので、それでシュプリームのロゴがフードのところに入っていると、ポイント高いですよね。やっぱカラーはオリーブが多分一番人気になるんだと思います。それがパープルも出ますね。オリーブがまあ間違いなく一番人気になると思うんですけれども、黒もいいね。黒もかっこいいですね。なのでまあでも間違いなくオリーブでしょうね、人気は。ということで今週の第1位はフーデッド MA1、 フードのところにシュプリームのロゴが入ったフード付きの MA1、 このピンバッジもついてるっていう嬉しいおまけ付きのフーデッド MA1、 今週は第1位となりました。今週の第1位はフーデッド MA1、 第2位にスノーマンのフーデッドスウェットシャツ、そして第3位ナイトアイズの S ロゴキーチェーンということで、以下はこのような結果となりました。ミッソーニのアイテムは、まあ、あのジャケットであるとかセーター、この辺が人気になってきているということで、今週は全部で18アイテム発売になるという、20日土曜日かな、発売になるということで、今日は、人気アイテムランキング見てまいりました。じゃあ今日はこれで以上になります。チャンネル登録ぜひよろしくお願いいたします。